塩田さんの前半最後、はい、9番ホール、はい、9番ホールちょっと長めのミドルで、でまあここでボギーで上がっても3オーバーか、目標のね、うん、はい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 、うん、だからまあ気持ちをちょっと楽に、でやっぱり長いので無理せずで3オンのまあ2パットでボギーで、うん、でも結局まあ目標の範囲内では収まったかなと思って、あんまり焦りもせずに後半に突入、うんうんうん、折り返しでリーダーズボードみたいなの見れるんですか？うん、ないの。あ、ないんだ。じゃあ上がるまでみんなの様子も分かんないし、うん、分からず自分が回ってる人たちの様子ぐらい、様子だけで、今度はまあアウトだし、はいはい、ここでちょっといいスコア出せればいい位置に行くかなと思って、うんうん、アウト33、うん、どうやってそのドラマが何があったのか。え、パー35ですか？パー35ってことは2アンダー？2アンダーか。もうアウトはもう1番ホールから実は結構もうトントン拍子で行っちゃって、うんうん、1番ホールちょっと、あ、ちょっとまあ負け気味に入ったなっていうドライバーからのセカンド140ぐらいの8番アイアンで1メーターぐらいに寄って、おお、うん、いきなし、いきなし、はい、でそっからバーディー、うん、あ、気分いいと思って、で次のロングも3オンの2パット普通にパー、あ、調子いい、うん、で、うん、3番ホールが全ホールの中で一番平均スコアが悪い難しい3番ホールなんだけど、セカンドを3ウッドで打って、で右のバンカーに、あ、バンカー入ったんですね、うん、まだここでバンカーに入った、お、まあでもここはボギーでもしょうがないし、まあ、1番目バーディーもあったしっていうのを考えて、テイって打ったら1.5 ヤードによって、うん、バンカーからしたらナイスバンカーですけど、うん、そうそうそう、パターで入れるには結構ありますもんね、うん、でもそれも入っちゃって、入っちゃった、入っちゃった、パーが取れたと、入っちゃってんだろうなと思いますよ、33 、はい、で、あ、ここでパー取れた、このパーは自分の中ではバーディーと同じぐらいに考えてたので、ね、うん、まあ、あ、いいリズムでいったなと、うん、で次がショートで、そこのショートが160、乗ったは乗ったけどどんぐらいあったのかな、あれ20ヤードぐらいあったのかな、結構遠くに20ヤードって結構端から端ぐらいですよね、うん、そうそうそう、がやっぱりそこは乗ってるので、気持ちがそれが入っちゃったんだよね、入っちゃったの、入っちゃったの、この人今日何しても入るんだ的な、あー、でもなんかそういう風に言ってくれてた、バーディー、バーディー、おー、でこの時点で、あ、来た来た、あ、じゃあ続きはまた、はい、上げですね。もう、うん、これあのさっき言ってた20ヤードのパターじゃないですか。そうだね、あそこからじゃあちょっと寄せ頑張ります。入っちゃった、入っちゃった、で4ホールで2つバーディーが取れたと、ノリノリだけどちょっとね怖いなっていうのもあって、やっぱりなんか狙いにいったバーディーが入ったらもうすごくこう乗ってけるんだけど、あ、入っちゃったっていうバーディーってちょっとまだいろんな意味でドキドキしちゃってて、案の定5ホール目のドライバーをもうドチーピンしちゃったので、ね、で風も強かったし、うんうん、でもう左のラフのさらに左のわーみたいなとこに行っちゃって、ボールねがドチーピンからのからの3オン、それパー4ですか、うん、パー4、うんうんうん、で2パットでボギーを打ってしまった、うん、まあでもそう、なんかねそのボギーはね逆にちょっとホッとしたというか、うんうん、そんなうまくいかないぞ、そうそうそう、で次がまたちょっと上りのミドルなんだけど、
そこでまたバーディーを取ってしまうという。え、それでまた2アンダーに戻すと。2アンダーに戻すで、はい、次がショート160ヤードでちょっと風がアゲンストだったので4番アイアンで打ったんだけど、今度は右のバンカーに入れてしまって、まあ出したけど次が入らずにボギーと。ここはなんかあれなんですね、バーディーボギー、バーディーボギー、バーディーボギーなんですね。うん、1アンダーからの8番。で8番がここがちょっと問題があるホールで、左ドッグでそこからグリーンが手前からすごく速くて、で落としちゃうともう崖になってるのね。練習ラウンドの時からこの崖には絶対落とさないでくださいと、もうバンカーに入れても手前でも何でもいいからオーバーは絶対しないでくださいってケリーさんに言われてて、もうオーバーしたらもうダボは確実だと思ってくださいって言われてたので、ここは手前から攻めようと。でもね、そこで残りが175の軽いちょっと上げだったの。はいはい。で通常だったら、まあ、4番アイアンか5番ウッドで行くんだけど、ここは絶対手前だと思って、もうアンダーできてるし気持ちも楽だし手前だと思って5番アイアンで打ったらアドレナリンが出ててまさかのマシン食ってグリーン直接乗ってからの崖に落ちちゃったの。崖って言ってももうラフだから、こう木がいっぱい立ってるわけじゃなくてラフなんだけど、すごく綺麗なラフなんだけど、もうなんだろう、自分の何倍のところをこう上に上げるみたいな、見えないやつですね。見えないやつ、はい、でもほんとこんなになって、キャディーさんすいません見ててくださいって、全然見えないんでって、でみんな見ててねなんて言ってて、で打ったらこれまだ綺麗に入ったんだよね、で、あー気持ちいいなって言ったらガシャンみたいな、で当たった瞬間はどっか跳ねちゃうと思ったの、キャ、跳ねちゃうと思って、そしたら周りが入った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 って言うから、もうドキドキしちゃって今日来てるかもみたいな。そうそう、でもう全日本のレベルの大会になると、もう誰が優勝してもおかしくないっていうのはあるから、みんなこう予選とか勝ち抜いてきてるので、だからその力とやっぱりね、ちょっとね運がある人が優勝すると思うけど、このチップインがあった時に、あれこの運もしかして今回私に向いてるかもってちょっと思って、呼ばれてるみたいな、呼ばれてるかもと思って。そうだよね。ちょっと短いロング、はい、よし、ロングは結構ね短めが多い。ああそうなんだ。よいしょー、完璧です。気持ちよく打てる、ナイス、はい、よし、おーど真ん中、すげーなーっていう中の9番ですね。うん、ここまで来ちゃうともうこのまま2アンダーで上がりたいっていう気持ちがあって、でセカンドをちょっとオーバーしてしまって、ピンが奥だったのでもうちょっと難しいライだったんだけど、それもなんとか3オン1パットで沈めることができて、最後のパーパットがやっぱり 1.5 メーターぐらいの下りが残ったんだけど、入った時もすっごい嬉しくて、へー、 1.5 メートル入ってますね、うん、そうそう、パターが入ったの。 1.5 結構効きますよ今日。そう、3パットもないし、なんか悔しい外し方もしてなかったし、本当にトントン拍子にいいリズムでいけたっていう感じで、3-3で、3-3つまり、3-8、3-3の71で、1日目を終えたんですね、うん、すごい。あのちょっと左のフェアウェイ狙います。完璧、はい、いいかな。あー、まあ、そこから、ね、うん、ちょっとあそこから頑張ります。狙いません。どう、バンカーはいかん、ないで。右に行くじゃろ。しない。うん、バンカー。あそこに行くのは難しいね。難しいですね。
きすぎ。はい、はい、よかったね。ラストホールです。ラストホールです。というわけで塩田さんの1日目が終了しました。はい。でもゴルフは2日間なんですよね。2日競技なんですよね。みんなと多分5打差か4打差ぐらい離れてるんじゃない？6打差だ。6打差だったのね。そう、6打差だった。6打差だけど も気を抜けないですよね、うん、やっぱり何があるかわからないので、うん、自分にで、うん、逆に2日間競技って2日目に爆発的なスコアを出す人もいるので、うんうん、周りが思うほど全然気持ちに余裕はなくて。その日の夜はどんな夜を過ごしたんですか？その日の夜はいつもと変わらないように焼肉食べて、うん、ちょっと飲んで、もういつもと同じペースで。それは一緒に行ってる仲間と、うん、あ、それはね、もう一人で、あ、好きなように。試合の時は一人で夜は過ごすみたいな、うん、そう、夜は過ごす。お肉食べたね。すごいこと聞いてたね。勝負してる感じするよね。何考えたりとか してたんですかね？もうね、いいことだけを考えてた。今日の、あ、その日のいいスイング、いいこうパターとか、あの時よく入ったなとか、うんうん、あのチップに入って嬉しかったなだけ考えて。早めに寝ることもなく、なく、いつも通りに、いつも通りのルーティンで、ルーティンで。へえ。ナイスショー、完璧です。左にキック。キック。氷がキックした。氷でいい感じに、うん、いい感じにキックした。うん、2日目とスタートは一番最後ってことですよね。初日トップの人が、うん、しかも回る人たちも上位陣しか来ないですよね。そうそう。私的にですよ、意識とか思想だと思うんですけど、うん、意識は別にそんな。まあちょっと打数が離れてたっていうのもあるけど。うんうん、もうね、自分のことだけ考えて、で、2日目は最初の3ホールが勝負だと思ってたのね、うん、で、3ホールをちゃんとパーでこうくぐり抜ければ、まあ、そのまんまの調子でいけるかなって。ってことは、逆ですもんね、1日目とアウトインが。そうそうそう。そうですよね、うん、2日目。そっか、いい方の方から回るってことですもんね。そう。だからなおさら、もうバンバンバーで、最初の3ホール大事にしていこうと思って。そこはどうだったんですか？それがパー、バーディー、パーです。あ、ちょっと思う。もうその時点でまたさらに超えちゃった感じ。超えちゃって。目標を下がる感じ。超えちゃって。これ落ちてきそうだね。うん、ここから奥から、うん。こういうちょっと池ある時とか、なんか意識することあるんですか？あ、すみません。池は意識しません。しません、うん。もうね、この池に入れちゃうぐらいだったら、多分すごくミスをしてると思うので。あえてその右狙うとかもない。あ、なく。ない。もう池はないものとして。はい。はい、考えます。ピン目指していきます。うん。あれ短い。短い。この続き四番からはどんな感じ？まあその時点でバーンアンダーじゃないですか。バーンアンダーで、4番から9番まで地道にこう耐えて耐えてパーを取ってって、はい、で前半をバーンアンダーで終えられた。全然違うゴルフじゃないですか。そう。このからの、これからのもうこう、こうからのスーみたいな。なんか、こう自分で大事にいってる感じがすごい伝わる。そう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 。天気が良かったんですか？そう、初日に比べて風も少なかったし、風もまだ違ったかな。皆さん、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。コメントもね、たくさんお待ちしています。塩田さんに聞きたいことをどんどんこの動画の
多分6本7本上がると思うのでたくさん募集します。はい、以上になります。ではまた次回も楽しみにしててください。バイバーイ。